あれ、いかにね、人生と有限であるか。いかに他人の目を気にして、くよくよして、ね、他人のね、敷かれたレールをね、こうやって、他人をね、喜ばす、プリーズするような人生をしている、あなたのね、人生はいかに無駄であるかと。エアマスクをするのあれと一緒。自分が最初にエアマスクしないと助けられないよね、死んじゃうから。それと一緒。エアマスクを自分がつけないで他人にやっちゃったり、自分が死んじゃうから、先に。それと一緒で、自分が最初ね、自分のことを大切にして、幸せに生きるようにね、個人のパーソナルハピネスを高めていかないと、ね、自分がこう、エアマスクしないで不幸なままだと、いくらそれね、形だけね、彼氏、彼女、結婚と、形だけ仕事してて、形だけ年収1000万もらってね、仕事してて、形だけいい会社で勤めてても、周りの人がね、こうポジティブなところ受け、こう出てこないから、インフルエンスで。皆さんこんにちは。今日は、昨日ニュースであったコービー・ブライアント、LA レイカーズの、まあ多分世界でトップ2に入るバスケットボールのレジェンド、マイケル・ジョーダンの次にね、多分有名でレジェンドとして言われてるコービー・ブライアントがヘリコプター墜落事故で LA でね、惨事があったというのが、まあ自分はそもそもバスケットボール見ませんし、知らないし、興味ないです。ただ、たまたまコービー・ブライアントの話を友達としてて、先週の金曜かな、先々週かな。で、それで、あって思い出したのが、そのインスタグラムのフィードで、みんながね、コービー・ブライアント、コービー・ブライアント、リップって言ってるから、リップっていうのはレスインピースね。で、それで、ね、マジかと思って、見たのが今日の朝でした。で、それについてね、解説をしていきたいなと思います。バスケットボール興味がない人、当然いると思うんですけども、バスケットボール、うんぬんではなくて、これは、まあ人生のね、教訓というか、まあ自分が今まで自己啓発本などを読んだりとか、映画のね、コンセプトので、こう、映されたものとかを理解して、分かってきた、この人生とは何かっていうね、どういうものなのかっていう、その教訓を、ね、自分の中でシェアしつつ、本とね、映画をシェアしつつ、コービー・ブライアントの今回の惨事を解説していきたいなと思います。で、まあ一番ね、結論としているのは、人生は儚いということで、ね、life is short.Life is ephemeral のね、ephemeral っていうのは短期的っていうの、temporary っていう感じで一時的なものであるね、ephemeral。だから動物とかで言うと、例えばさ、セミっていうのはさ、生命がすごい短いじゃん。ね、昆虫の中で、土の中で8年間生きるけども、地面から出てきたら1週間しか生きれないとかさ、あるじゃん。ホタルとかってすごい儚いでしょ。そういうの ephemeral っていうんだけど、英語で。人生は本当に儚いっていうのが一番のね、レッスンというか教訓であるべきであって、で、これは、年を取れば取るほど、まあ本とか映画を読まなくてもなんとなく分かってくるはずなのね。なぜかというと、まあ親戚がとか親がとかって葬式にね、参列して、大体分かってくるんだよね。中学生ぐらいから分かってくるんだよね。中学高校ぐらいからさ、親戚のおじおばがとかっていうのでさ、葬式に参列して分かってくるんだよね。じゃあそれ以外にね、その自分が読んだ世界でも全米じゃなくて全世界でトップ20、トップ30に入るベストセラー本と言われてるね、これまさに自己啓発のね、世界レベルのそういう本の中の一つであるのが、マーク・マンソンの Subtle Art of Not Giving a F。これね、Subtle Art。これは、まあ、全世界で超大ベストセラーで絶対に読む。で、これの一番最後のチャプターで書いてあるのが、死というものはレッスンだと。うん。その、デスっていうね、ものがあるから、今のね、自分たちが生きてる人生っていうのは、こう、華やかにもなるし、嬉しくもあるし、悲しくもあるってする感じをくれるわけよね。うん、短期的で有限的だからこそ、ね、その中でバラみたいなもんだよね。バラってこう、バッてすごい花びらに開いて、あとすぐ枯れちゃうみたいなね、桜と一緒だよね。で、そのね、最後のね、デスっていうのがなければ、時間を大切にしようとも思わないし、ね、友人関係なりとか、人とのコネクションなりとか、っていうのもなかなか、永久的になるって映画でもあるよね。ゾンビみたいなさ、なんていうの死なない人ってのは結構感情を失っていくんだよね。もうずっと同じことの繰り返しで、エフェメラルじゃなくてパーマネントだから、結局何しても、ね、自分は死なないから、結局慣れちゃっていくみたいな、そういうのがあるわけだよね。吸血鬼とかっていうのは。で、その、サロアートのギビング F っていうのは、他のね、その一つ前の世代の、全世界でこれもベストセラーになってる、Man's Search for Meaning って、俺もよく動画でちょろちょろ言ってるね。この、ビクター・フランクルっていう、サイコセラピストの人が、第二次世界大戦中に、アウシュビッツに収監されて生き延びた人が本を書いた本で、これがまたね、多分これが自己啓発のロゴセラピーって言われてる、考え方の第一人者と言われてる人で、この本で人生の目的とは何だと。虚無感とか、アディクションね。例えば、アルコホールなりとか、ギャンブルとか、いろんなアディクションがある。虚無感からそのアディクションに行って、ね。っていう現代社会で、この人生の目的とは何なのかと。何のために生きてるのかっていうのを、
その最悪のね、状況を見てきた、その人が、著者が、こう説明をする、サイコセラピスト、心理学的な感じから、こう、セオリーを確立してやる本なんだけど、その Man's Search for Meaning が、サロ・アルトの Given Your FT4 のベースになってるのね。で、これが第一人者。で、知ってる人は知ってるけども、セルフデベロップメント、パーソナルデベロップメント、自己啓発の、もう、ゴッドファーザー的に言われてるのが、世界でね、トニー・ロビンズ、アントニー・ロビンズって言われてる人で、この人はコーチングをしてね、トップのスポーツプレイヤーとか、いろんなね、メンタルとか。で、その人を書いた本、Awaken the Giant Within。Awaken the Giant Within っていうのも、また、ヴィクター・フランクルのマンサーチョ・ミニングがベースになってるのね。何がベースになってるか分かるかというと、コンセプトが一緒だから、ロボセラピーっていうのは、要は、ロボっていうのは意味って意味で、要は、イベントがあるわね。外的なイベント。例えば、車が事故ったとか、この人と今日会ったとか、仕事を得たとか、ね、今日このテストでこの点数を得たとか、こういうイベントがあるわけじゃん。で、このイベントに、ね、普通のセラピー、もの心理的なあれっていうのは、過去にさ、遡って、なんか意味を見出そうとする。従来のはね。で、それと新しいのは、未来に向かって、時間軸を未来に向けて、意味をね、アタッチするよね。アタッチミニングとその external event っていうことで、例えばそのアウシュビッツで収監されたその著者の話のロゴセラピーのシナリオっていうのは、このなんで自分はこう収監されてしまってこんな苦しい思いをさせていけないのかっていうふうに考える人のことなんだけども、その人はこれは何かミーニングがあるのかもしれないと。これをね、無駄にしないようにね、意味を、意義をね、こう作るっていうの、ミーニングをアタッチすると自分の感情っていうのはコントロールできるわけだから、ずっとくよくよして後悔していることも可能だし、またはそれをバネにして、ね、じゃこれをね、後世に起こさせないように、そのために自分が、何、責任を持って、こう、伝えていこうみたいな新しい意味を与えられるわけね。だから、人の生死とか事故とかっていうのも悲しいんだよね、一時的には。ただ、その一時的な後は、悲しいことを悲しく思うのはいいんだけども、その後ね、ずっとそうやってたら、結局、周りの人も不幸になっていっちゃうから、そこで、ある程度時間経ってから意味をね、アタッチして、これはギフトなのではないかと。ね、何かメッセージがあるのではないかと。じゃあ自分の人生どうやって生きていけばいいのかってなった時に、その、アウシュビッツで収監されたサイコセラピストは、誰かのために、大切な人のために生きたい。もしくは、大事な、この世界にね、コントリビュートバックするために物事をやっていきたい。とかね、そういう三つあるのね、人生の意味を見出す目的、やり方っていうのは。で、その一つでその人は本を書いたのね。その本を書くことで、後世に残すと。ね。そう、社会にコントリビュートバック、ギブバックするという、そういう大義名分があると。で、そういう考え方が、そのアンソニー・ロビンズが書いた、アウェイクのジャイアントというところにも書いたんだけど、ね、苦難のあるよね。貧困で育ったとか、親がさ、ダメだったとか、ね、友達関係がうまくいかない、同僚がうんぬんとか、いろいろあるわけよ、外的なように自分でコントロールできない。で、それをずっといてでも変わらないの、人生は。過去は変えられない。ただ、今と未来は変えられるの。自分の決断っていうのは自分でコントロールできるから。ね、感情もコントロールできるから。だから、意味をね、イベントに意味を与えて、自分でね、こうやってやっていこうっていう、そういう考え方で、やってるその3つの本を今紹介したいけど、ちょっと長くなったけれども、それと一緒で、映画でもね、自分が大好きなジャスティン・ティンバーが言われている、In Time って映画があってね。タイムズリミテッドなのね。で、インタイムっていうのは時計でね、リストバンドで、あとね、何千秒、何万秒しか生きられませんよっていう、そういう社会に放られた人たちの映画で、ね、時間が有限で、ね、時間を買わないと、生き延ばせられないのね。で、その、だから、時間がコモディティになってる世界で、時間を奪い合うみたいな人からね、あと時間をシェアしたりもできる。で、その中で言ってるのは、ライフズすごいね、ライフはとてもショートであると。ね。それで、そこを支配してる政府みたいなガバメントとかね、キングの、長女、は、無限にあるのね、タイムが。無限にタイムあるんだけども、刺激がない。なぜかって言っても、半永久的に生きていける。だその分、ありがたみを感じたくなると。で、その彼女はね、親に守られて無限のタイムがあるけども、その一般市民は、時間がどんどんね、減ってって、お金もないから、それで死んでいくのを見ていると。で、その、ね、娘が、一般市民側にいるジャスティン・ティンバーレイクの役の人と会ってね、パーティーかなんかで。で、それで、ジャスティン・ティンバーレイクが言うのよ、その彼女に。We are stranger, we just met.って言って、こう、でも、長女は、こう、じゃジェスティン・ティンバーレイクがね、こう、説得しようとするんだよ。この自分、彼女は親が大嫌いなのね。親がこう、結局殺人みたいなのしてるから、人から時間を奪ってるからね。で、自分だけ、自分でと、占領しちゃう時計をね、一人占め。それが嫌なの、長女。で、抜けたい。抜け出しないと、その家から。でも、めちゃめちゃ管理も厳しくて、だから、ボンボンの家のね。
で、逆にジャスティン・ティムラックはもうその一般市民で、いろんな世界のこう危ないところとかも知ってるし、いろんな冒険もできると。で、それね、説得しようとするんだ。ちょっと見てみようって。で、長女も、その彼女も、ちょっと OK なんだけども、やっぱりちょっと怖いと。で、それでジャスティン・ティムラック行くの。No, but I don't know you, って。We are just strangers, we just met. そしてジャスティン・ティムラックが言う言葉がもう超黄金。I know we just met, no, we are strangers. No, but we can change that.We can change that って言ったよね。だから、そうだね。まだ知らない他人だよね。We are strangers だね。We just met. わかりやすいの不安は。でもね、それを変えようよってできない。だから時間軸を未来に向かってるのね。わかる？ But we can change that. We can change that, the fact that we are strangers. っていうね、こう、将来時間的にね、前向いた考え方、ポジティブな、その切り返し、その映画っていうのはすごいいいです。in time ってタイムが有限的にみんな死んでいってしまう中で、どうやってね、この人生のありがたみとか、ね、希望を見出すかっていうのがすごいね、その本、マーク・マンスの本もそうだし、ビクター・フランコルのマンサージュ・ミーニングもそうだし、こう意味を見出すっていう、それがすごい伝えられてる映画で、本当に良かったです。まあ他にもね、違う映画もあるんだけども、あとはアンテッド・ソウルもね、ベストセラー本のアンテッド・ソウルってスピリチュアル系の本なんだけども、まあ要は、デスっていうのギフトであると。ね、デスっていう、家賃じゃなくて家のオーナーがいるんですよね、大家さん。で、自分たちの人生とかライフっていうのは、その大家さんが管理しているこの世界のね、デスっていうのが大家さんで、その中でね、決められた有限の中で自分たちは生活させてもらってるっていう風な例えをしてて、で、いきなり来るのよ、デスっていうのは。コビー・ブライアントの、昨日いきなり来たよね、コビー・ブライアントの話もそうだけど、もしくは病気になってしまうとか、もしくは事故になってしまう。で、デスっていうのは、その大家さんっていきなり来るかもしれない。退去してくださいっていきなり言われるかもしれないよな。うん。いや、普段はそう思ってないでしょ、みんな。でもそれがね、大家さんがデスだとしたら、退去してっていきなり言われた時に、あなたがね、一人間として何て言いますかっていうのをね、本で書いてあるの。その時に、あ、ちょっと待って、あと3ヶ月だけくれっていうのか、もしくは、わかりました、この人生ってライフから退去しますって言って出てくるのか、でそれもしね、あなたが、例えば事故になってとかね、入院1ヶ月とか、癌になって余命3ヶ月になった時に、その大家さんであるデフに、ちょっと待って、あと3ヶ月でくれって言いたいよね。でそしたら、デフっていうオーナーは、大家さんは何て言うかというと、何を言ってんのお前って。ね、あと3ヶ月も欲しいって。今まで25年生きてて、ね。で、やり残したことがないように生きてこなかったのかって言うのよ。ね。30歳の時かもしれない。35、40の時かもしれないけども。今まで40年間与えてきたの、チャンスをね。この大家さんがね。40年間も与えられてきたのに、ね。それであと3ヶ月欲しいって今更言うのかっていう話なの。で、それはあ、そういう考え方があるんだってね。で、じゃあ40年間ね、悔いなみに生きてきたのかっていう質問なのね。で、それを、本で読んで、あ、本当だなと思って。ね、退去命令とかいつ来るか分かんないわけよ。で、その時に来た時に、いや、ごめん、あと半年だけくれって、やり残したいことがあるから、みたいな。あと6ヶ月で全部やりたいことをやるから、それだけ時間くれっていうのは、傲慢なことであって、その考え方でおかしくないって。今までね、自分は、大家さんであるデスは、あなたに、40年、30年で時間与えてきたの。それを無駄にして生活してきたあなたに、そういう権限はないですよ、みたいな。そういう感じのことを言ってて、本当だなと思って、いかに自分たちが、人間がね、その死っていうのが来ないものだと思ってて、時間っていうのは無限にあると思ってて、ね、ありきたりのように当たり前のようにね、ありがたみを感じずに、はいはいってね、9 to 5、9時5時でね、仕事行って、奴隷の上に働いて、感情もなく生活して、やりたいこともやりたいけども、うん、まあ、あさってでいいか、来年でいいかってこう、伸ばしちゃって、やりたい自分の夢をね、やろうと したいんだけども、あ、でも退職するのもな、転職するのもなんかな、上司に悪いしな、友達になんて言われるか分かんないしな、とか、お金がないからどうしよう、とかって、そうやってね、後延ばしにしてる人生、ほとんどの人でしょ。うん、でそういう人にこう退去命令が来た時に、あと3ヶ月でくださいって言われて、ね、その大家さんが、ね、くれるかって言ったらくれないの。なんでかって、それは自分がいけないの。自分が今まで生きてた中で、こう、ね、無駄にしてきたから、ありがたみを持って生きてなかったから、時間を。っていうね、アンテバードソウルのレッスンが本当にもう、めちゃめちゃ心に響いてさ、それなのよ。最初のおさらいですが、最初に言った人生っていうのは本当に、ね、儚いもので、いつ終わりが来るかわからない。これはね、マークもサラ・アルノ・ギミング・F の最終章でもあるし、それはギフトなわけよ。ね。だから、効果ないようにね、今日死んでも全く効果ないように、やりたいことをやりきって、表現していくと表現しきって、ね。それで、いつ来てもいいように生きるっていうのが一番最高の生き方で。まあ、だからといってね、お金をね、1日1億円使えばいいとかそういうことじゃないよ。うん。で、本当に、時間はショートだから、インタイムって映画にあるのもそうだし、ね。ビクター・フランクルの方にあるように、人生の意味を見つける。ね。いつそうやって来てもわかんない。おかしくない中で、じゃあどうやって生きていけばいいのかって、幸せとは何なのかと、っていうのを考えつつ、で、最後に言った、コビー・ブライアントの、話に続かると、本当に儚いんだなっていうのが、ね、あんな有名な人で、俺、先週友達と喋った中でコビー・ブライアントが出てきたの、会話で。で、それが今日の朝さ、コビー・ブライアントがリップっていうニュースがあってさ、マジかって思ったもんね。だから本当に、
で、コービー・ブライアントは多分野球界で言うとイチローみたいな人なのね。日本野球界で言うとイチローとか松井秀喜ぐらいのね、長嶋茂雄さんぐらいの、ね、多分ミスターとか大貞治とか、そのぐらいの人が41歳ぐらいで事故で亡くなってしまうというの。だからこれを見て何もレッスンを得られないのであれば、多分あなたも同じ過ちを犯す可能性高いので、あのね、いかにね、人生で有限であるか、いかに他人の目を気にしてくよくよして、ね、あの他人のね、敷かれたレールをね、こうやって他人をね、喜ばすプリーズするような人生をしているあなたの、ね、人生はいかに無駄であるかということを、この動画でもう少しね、分かってもらえればと思うんでね、うん、ということでこれで以上です。あの締めくくりはこれです、ね、いかにそうやって自分の人生を自分がね、やりたいように目的とかそういうのをやらないで生きていること自体が無駄であると。いくらそれが親であっても、親は親を喜ばせようとかね、あの、彼氏、彼女、あの、夫婦、子供をね、喜ばせようってなっても、それがもし自分がね、不幸になっていくのであれば、それは結局、誰の人生なんだってことだよ。うん。だからそれはもう結婚と離婚にも同じこと。いくら自分が、あの、結婚してても不幸せなのであれば、それで子供もね、不幸せになってしまうのと一緒。だから離婚がいけないのでは違くてね。だこれは、あの、飛行機が墜落するときにエアマスクをするの、あれと一緒。あの、自分が最初にエアマスクしないと助けられないよね、死んじゃうから。それと一緒。エアマスクを自分がつけないで他人にやっちゃったら自分が死んじゃうから、先に。それと一緒で、自分が最初ね、あの、自分のことを大切にして幸せに生きるように、個人のパーソナルハピネスを高めていかないと、ね、自分がこう、エアマスクしないで不幸なままだと、いくらそれね、形だけね、彼氏、彼女、結婚と、形だけ仕事してて、形だけ年収1000万もらって、ね、仕事してて、形だけいい会社で勤めてても、周りの人がね、こう、ポジティブなところ、こう、出てこないから、インフルエンスで。そういうことです。あの、他人の目を気にして、そうやって生きて、他人のために生きてたら、結局ね、自分は不幸になるし、周りの人もそうやってかかってるのそうなので、人生儚いんで、これが一番の最大のレッスンだと思うね。人生の最大のレッスンは、あの、有限であると、あの、儚いと。いつ、だから、例えば入ってるのもそれならね、あの、いつ死んでもおかしくないように、やりたいこと、やるべきこと、やりきる人生っていう、ことで、あの、今までね、半麻痺的にね、麻痺したようにね、毎日はいこれやってやれやってで何も考えずに生きてるあなた、今日ウェイクアップしてくださいね。あのこれでちょっとでもね、はっと思うね、目が覚めたらよかったと思います。ということでよかったらね、 like、 サブスクライブ、コメントなどよろしくお願いします。 I'll see you next time. Bye bye.